話生まれついた時から君と鬼のことしたその身に余る罰を受けた悲しいことは何もないけど夕焼け小屋と手を引かれた知らない僕は何も知らない叱られた後の優しさもあれハンガリーの手の中までがでも本当に寒い知らない僕は何も知らない夢の一つも見れないくせに誰も知らない男たちが見えたWanna break from the ads? 知らない声が聞こえてさ僕と君以外の全人類